小10代のイベントの応領させていただきます。30人からクッキーとチョコロリありがとうございます。ありがとうございます。たくさん嬉しい。ちょっとね、最初はね、少しだけお話ししようかな。5人ぐらいを目標にイベントのお礼をねさせていただきます。よろしくお願いいたします。ちょっとね、最初にね、名前をお呼びしときますね。タチヤピさん、ライトニング98さん、グリオティーヌさん、30位までの方なんですけど、この方々はもし歌ってほしいものがあれば、どのグループさんのやつで歌ってほしいとか、っていう中だったらこの曲がいいとかで言っていただけたら嬉しいです。他のグループさんになるとね、この中で歌える曲になってしまうので、まぴちゃんのね選曲になってしまうんですけど、 STU だったら全然何でも OK です。考えておいてください。すごい、チョコポップもありがとうございます。わー、サクさんありがとうございます。スキータもありがとう。ラブー大好き、ありがとうございます。花道さん、サボ子さん、ありがとうございます。たくさんのクッキーありがとう、嬉しい。 Thank you です。はじめまして、ありがとうございます。のぴちゃんです。今ねイベント中なので、ぜひお星様キラキラ星山テレポと小ゴールドを待ってるものがあれば、ぜひのぴちゃんに全て全投資していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。やっぱしやこありがとうございます。嬉しい、ありがとうございます。おふちゃんさん、ありがとうございます。ゆるキャラ好きですよ、かわいいよね。ラビさん、のずみおごさん、まさひろさん、たかしさん、ありがとうございます。すごいたくさんのクッキー、みんなありがとう。アピの写真集が見たい、嬉しい。またおきどうさんも、衣装ぼちさんも、衣装ぼちさんはのぴちゃんがいるから衣装ぼちじゃなくなるよ。クマもかわいいよね、わかる。なんかゆるキャラって言われたときに、どこまでがゆるキャラなのかがそう分からなかったりする時がある。カムイさん、ありがとうございます。そうか、クマモンとかがゆるキャラになるのか、ということはカブボヤもそうなのか。うん、ねえ、フナッシーとかもゆるキャラなのかな。うん、ね、クレシのやつとかもゆるキャラ多いね、かわいいよね。こんばんは。なんか最近若い子の間で流行ってるって言われてる、なんだっけ、うんぽっちゃむって何か知ってる？なんかパンチウサギっているじゃないですか、それがみんな好きらしくて、なんかそれの進化版なのかな、ちょっとよくわからないんだけど、そう、なんかポッチャムとなんかこいなんかポッチャマだっけ、ポッチャマは違う。うん、あー、ということはカープボーイじゃなくてスライリーの方がゆるキャラなのかな。ねえ、進化版わからない。うん、なんか
どういう生き物なのかは分かんないけど、そう今のところ私ちいかわ以外分からないので最近ねおばじゅうさぎもなんか少し知るようになりました。鉄越しさんありがとうございます。鳥居さんありがとうございます。どうだろうね、あミラクマはね知ってますよこれはね黄色い鳥なんですけど、うん、ね、なんかみんなが流行りが終わってから自分の中で流行りだしたりするからね、いやあるあるですよね。昭和50年カバツユーションの時ちょっとミュートにしますね。物申したい方がね来ましたね。うん。ユミリーさんの写真集ね棚の中にありました。はい、交換されてて、そうなのでねもうすでにありますセカンド写真集も。はい。確認したところありました、ゆみにさんのセカンド写真集。イコールさんありがとうございます。ケンドウさんもありがとう。ケンドウマーキメタツヤピさん32から、長寿大のお礼をさせていただきます。よろしくお願いいたします。こんばんは。みっちゃん美味しいよね。みっちゃんでは行きまーす。達也ピさんもしいらっしゃったら何の曲がいいかぜひリクエストしてください。フィーライトニング983なのでもしよろしければぜひリクエストお願いします。ではまず達也ピさんから。ありがとうございます。タツヤピさん、Thank you very much. ありがとう。本当に応援ありがとうございました。もしいらっしゃらない場合は、アピリクエストでね、ちょっと歌わせていただくんですけれども、タツヤピさんのご知り合いが、いらっしゃる方は、ぜひ、お伝え、よろしくお伝えください。あ、ライトニング98さん、次、あるので、何の曲にしようかなっていうふうにちょっと考えておいてください。後ほどお聞きします。リクエスト曲チャットテープさんはねのびリクエストでいきます。得意な曲でお願いします。じゃあちょっと後で考えておきますねやばいやばいつやぴさんプレゼント皆さん楽しんでいきましょう。 Thank you です。それでは続いて、ライトニング98さん歌わせていただきます。パチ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 、ライトニング98さん、ありがとうございます。
本当にありがとうございます。ありがとう。ではね、ちょっと得意な曲ということで頑張りますわ。嬉しい。皆さん、では98さんありがとうございます。ちょっと待ってね。ギフトのお礼をさせていただきます、ね、たくさんの本当にクッキーなどオープンありがとうございました。ハートもありがとうございます。二重の星も電球です。ゲームハートもありがとう。チョコポップめっちゃ嬉しいです。ありがとうございます。本当にたくさんオープン見えました。ありがとうございました。だるまさんも嬉しいです。ありがとうございます。ハートも電球です。では早速も伺わせていただきます。こんばんは。こんばんは。こんばんは。夕日を見ているかでした。ありがとう。続いて30位台ラスト、グリューティーヌさんこんばんは。ありがとうね。もしよければ好きな曲、好きなホテ、他のねホテートグループさんの中で歌ってほしいなーって、このグループさんのやつ歌ってほしいっていうものがあったらぜひ教えてください。あとステューだったら何でも歌えるのでぜひ曲名を言っていただけたら嬉しいです。何かありますか。こんばんは。ゴーゴーさんありがとうございます。クリオティーヌさんありがとうございます。クリオティーヌさんありがとうございます。皆さんたくさんのオープンありがとうございました。ハートもありがとう。ホープオープンも見えました。ありますか、クリオティーヌさん、もし歌ってほしい指定の曲とかがあれば歌います。先にね、お礼をさせていただきます。ありがとうございます。クリオティーヌさん改めまして本当に嬉しいです。ありがとうございます。 Thank you です。いらっしゃるので何もなければナピリクエストでちょっと歌わせていただきます。ビオラ弾いて、ビオラはまたちょっと違う楽器だからあれですね。機会があれば。キラキラと挙手でありがとうございます。Thank you です。本当に嬉しいです。ありがとうございます。そう、今回のイベントに関してはちょっと超重大のイベントの決勝はね、ちょっとねと、いろんな方に応援していただいて本当に特別なイベントとなったので、いつもはねスティーブ・ホテト限定の楽曲でやっているんですけど、ちょっとね他のグループさんも少し受け付けておりますので、
リオンジーンさん本当にないですか。じゃあちょっとノーピリクエストでいきますね。ノーピリクエストの場合はちょっとスティーファーさんの曲になってしまうんですけど、よろしいでしょうか。ミラノスコさんありがとうございます。レッドファイブさんもありがとうございます。だいたいイベントの時だとタワーをもらった方へシティホテル限定のね曲をそうリクエストそれだけにしてるんですけど、今回の長州大のイベントは特別なので違うグループさんの曲も引き付けてあります。受け付けておりました。引き付けておりました。ヨウさんありがとうございます。こんばんは。ないですね。じゃあちょっとノーピリクエストでいきます。二重の星ありがとうございます。ありがとう、嬉しい。なるべくギフトなどは10連でいただけたらナプちゃんとても嬉しいです。よろしくお願いいたします。で、長州大の時から本当にありがとうございます。では行きます。グレーティーヌさんプレゼンツ、皆さん楽しんでいきましょう。ありがとうございます。ならぶさん、ならぶさん、タワーありがとうございます。大好きタワーと新しいなんか可愛いタワー、嬉しい。ありがとうございます。めっちゃ嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。こんなにたくさんタワーを、本当に嬉しいです。ありがとうございます。本当に応援ありがとうございます。ありがたいです。あと皆さん本当にクッキーがめちゃめちゃ綺麗です。ありがとうございます。かわいいクッキー、クッキーシャワーかわいかったです。ありがとうございます。本当にナルブさんたくさんありがとうございます。ちょっとねびっくりしました。ありがとう。ありがとうございます。ではちょっとね、全体的に30代の方、30代じゃない30以代の方のにお礼をさせていただきます。全体的にね、30代の方だと、ね、年齢になっちゃうから。ならぶさんすごい、虹色のお味もありがとうございます。グリューティングさんもありがとう。山口さんもありがとうございます。ちょっとやめてください。そんなつもりはなかった。30代の方もありがとうございます。まあでもいいね、なんか40代の方、50代の方活用していこう。面白いことがねあったら。岩男子さんありがとうございます。100歳以上の方どうしよう。年齢に触れるのやめときましょうね。ではちょっとね、全体にお礼をさせていただくんですけれども、歌えるんですけど歌えるんですけど曲がやばい。どうしよう。ちょっと違うグループもちろんありますのでね、はい、
じゃあどうしよう。どうしよう。これは夏だもんな。やばいやばい、めっちゃ夏曲だった今選んだの。ちょっとね、久しぶりに、はい、してみよう。3月3日待ってるよ。世界中で通じる、それ